世界一の発表を受け喜びの会見です。ホッとしていると同時に大変嬉しく思っております。今後そういう最大限の性能を引き出す努力を続けていくことに取り組みたいと。スーパーコンピューターの性能を競う世界ランキングで理化学研究所の富岳が計算速度など4つの部門で世界一となったことを受け、理化学研究所が今日会見を開きました。松本弘理事長は新しい医薬品や太陽電池など富岳があって初めてできる成果を国民に届けることに注力したいと今後の展望を語りました。